白須賀町は静岡県の西部、浜名郡に属していた町である。現在の湖西市南西部にあたる。郡制の施行までは浜名郡唯一の町村であった。佐藤清三から後に静岡県議、増田親三郎、山本翔二郎、元静岡県議、県、浜名郡議、1906年6月7日、死去、佐藤清三、山本勝治、元浜名郡議、元静岡県議、後に衆議院、議員、1928年1月10日、死去山本周三郎、浅田賢治内藤武次郎村高一郎彦坂、倉蔵村高一郎山本照次田村吉次彦坂、倉蔵。ありがとうございます。